次回予告。僕らと分断された霧島君とファットガムの前に八歳衆のラッパ天外が襲いかかる。圧倒的な攻撃力防御力を誇る八歳衆に霧島君の心が折れかけてしまう。でも僕は信じてる。ヒーローになりたいと願う霧島君の強さを。次回レッドライオット、霧島君は砕けない、さらに向こうへ、プルスー。